请提前安排好需求。
業して3年が過ぎた。由美子さんは家の事情でいなくなり、婦人警官の田所さんは出産してお稽古を休んでいる。大学を卒業して3年経っても記事を書くアルバイト。ずっと宙ぶらりん。長く幸せな家庭を築いてください。お二人の幸せを心より願っています。みつこ。